続きましてコントロールユニットにですね、サーボを差し込んでいきます。まずこちら A がエレベーター、 B がエロン、 C がピッチ、ラダーというような順番になります。でまずは A のエレベーターですね。エレベーターのサーボを、まず受信機から抜いてコントロールユニットに差し込みます。続きまして B のエロンですね。続きまして C のピッチ、ピッチですと AUX の1番に入ってますのでこれを差し込みます。で続きまして、ラダーですね。ラダーに差し込んでいきますというような形で、この4本で4つのサーボがまずコントロールユニットに、接続されます。